シュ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 。いけるっしょ。じゃん。ねえ、じゃん。結構多いしてる。あ？ちょころ多いよ。ちょもいいしょ。抱っこして。よいしょ、抱っこします。よいしょ、おっと。甘えん坊なんだよ。ね。うん。よかったねって言って。よかったね。よかったね。足がね。登るのうまい。よいしょ。登ろうとしてさ、落ちそうなんだよね。何？見せて。すごいここの後ろ。あそこの前行ってみるわ。中がすごい。チクの足がすごいね。口が。映ってる鉄をはめると。あと何分ぐらい？猫。じゃあ入るか。5時半だって。なんか急ぐわ。でも近いでしょ。ああ、もう全然5分前に出れば間に合う。めっちゃ近い。久しぶりにバッグ持っても久しぶりに持つと腰にくるわ。重いよね。重いマジで。ね。俺だけ持っていいという謎があるから。なんか俺が持つとさ、こうやってできるからさ。筋トレと思って。1、2、3、4、5、6、7、8、9、10。あ、きつい。あれでうがいした？今する。流行ってんでしょ。お弁当持ってたあれらな、お弁当しようね。お弁当持ってんだよ。ね。毎日お弁当持ってんの。手帳乗る？乗る手帳。一は全部じゃないんだよね。ちょっとぽっちゃりなの。そうそう。ごめんごめん。文句言ってんの？まあ俺もね、なんかね、今日ね、ちょっと文句が多い。でもこれはね、嬉しい時の文句だね。今日ね、ちょっと文句が多い。ね。全体的に今日のテストは全体的に文句が多い。すごくない？だって俺さ、9.6 キロをさ、これで支えてんだよ。ミッチソースチック。さあ、好き。ソースチック。どう？白菜チック。白菜チック。ネギはどんな顔すると思う？わかんない。はい、ネギチック。よくわかんない。嫌ですね。嫌だよね。ね、嫌だよね。最初買わなかったの。なんか多分もう来てんじゃない？スーンって。スーンって。これフェチできんじゃないの？あ、ゴロゴロフェチ。癒しのゴロゴロフェチ。すごいよね。ゴロゴロするからね。てっちゃんよかったね、抱っこしてね。抱っこしてもらってよかったね。